しくお願いします。それでは世の常なるは乗車必須。ここに記すは栄光の清と。いざ時をせ後頭部に各機武将が出演。その名は徳川家さあさあ皆さんお手を拝借。人のきらめく我らが都浜松だ。康どこから知らないか。拍手はしたい愉快できず。我々の心に早すぎにそれが鳴り響く。我が灯火が消えようと、その志は悪くなかろう。徳川の思い、その胸にたくさん。浜松学生連マンダラの皆様、ありがとうございました。